お、来てる。おー、来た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 。北海道北の大地へやってきた。ちょっと見てこれ気温。大阪がね30何度とかあるのにここ今11度しかない。うちの大輝がめちゃめちゃイクラ好き、無類のイクラ好きで、まあ、例えば回転寿司とか行ってもイクラばっかり食べる。なんとしても父ちゃんとしては天然のイクラを釣って持って帰って食べさせてやりたいなと。高島さん、後々ね、後々どんなすごい人かっていうのは後々この動画内で説明します。で、あとはい、タクマと言います。タクマと言いますそしてボス、ボス、はい、ボス、ボス顔出し NG 大丈夫ですか。モザイクもかけますけど全然 OK。 OK、 最近出てる、最近出てる、はい、はい、よろしくお願いします。ザップのボスです。ここのボスです。ここのボスです。天気がね、はい、天気だけが心配ですけどね。そうですね、はい、まあなんとかうまく探して美味しい食材を、美味しい食材を、はい、グッドです。あ、俺たちマスク出来上がってますやん。すごっ、ありがとうございます。はい、すごない、どんな感じ。もう顔がでかすぎる。魚辺に鬼、最大記録2m10cm、幻の魚。うわすごいな。風が強すぎます。なんすか、これ鮭が釣りたいんですよ。鮭が、この鮭からイクラを取り出したいんですよ。各地で鮭順調。鮭ってもう言ってしまってるやん。いやいや、まあ言ってしまってますけど、カナフトマス、川によって規制があるんですよ。何月何日までそこに入っちゃいけないよ。はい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 。うわーすごいわ、もうこれ激戦区。これうわー、そんだけ並んでんの。ずらー並んで。酒なんか釣れる思わへんな。ねえ、酒はスーパーで買うもんや思ってんな。思ってましたけどフロートでスプーンを投げてスプーンの先にタコベイトと餌をつけるっていう、はちゃめちゃな釣りですよね。はちゃめちゃさあ、そんなわけで釣り具屋さん、なかなかやっぱ本州では手に入らない北海道ならではの道具を、これですよ。これ釣れる順でいくとどの大きさのスプーンだったら関係ないです。関係ないですか。じゃあ関係ないってことですか。まあ、タコはここです。どれがおすすめですか。基本ピンク直にしてもらった方が。でも意外とオレンジが効いたりとかね。でさらにスプーンがいると。めちゃくちゃいっぱいありますやん。綺麗、これめちゃくちゃ綺麗。もうすごいなこれ。結構はちゃめちゃっすね。はちゃめちゃや。だからあの何でもありで書けないし。へえ、なるほど。三本次やん。ちょっとこれ繋いでいいですか。はい、どうぞ。12フィートの雰囲気が分からへんでしょ。全然何やことないな。だって6フィートの倍やもん。ああ、あんな。いやこれすごいっすよ。それこれ持ったらこれっすよ。でも本場の雰囲気をやっぱ味わいたい。とりあえず僕はこれでいきますよ。うわーすごい美人。もうこのロケーションすごいっすね。おお、すごいとこやね。めちゃくちゃやねこれ。いやちょっとにわかに信じがたい。ここに鮭が来ると思えてないけどね。今日の餌、今日用意してきました。はい。はい、まずエビカツオ。お、エビカツオ。エビの粉がまぶしてあります。ちょっと少ないですけど、一応ニンニクカツオ。ああ確かに確かに、なんとなく匂いがする。でこれがなかなかいけてる。うわすごい。赤い。赤。エビニンニク。こんな赤いエビ見たことない。これも強いです。うわ。強烈。餌取り多いときは赤いか。赤いか。あ、取られにくいってことですね。はい、じゃあこれ4種類で、はい、挑戦です。で全部ザリガニ釣れるやつですね。ただ今日はザリガニを釣るんじゃなくて、鮭を釣ると。とりあえずですね、仕掛けをフロート。おー長い長い。これね、このフロートリーダーがこうなってる。だからこの先っぽにスプーンをつけると、水色系黒系ピンクのアワビ、ブラテントウムシ、
テントウムシですね。テントウムシ行きますか。いきなりテントウムシ。鮭釣りのスペシャリスト畑澤さん監修鮭カツ、スナップに鮭カツ、そしてここにこれですね、山下さんのタコベイ。見てよ、こんな強そうな針、ちょっとねひねりの入ったひねり針という感じで、これが鮭釣りルアー。だから浮き釣りでルアーを引きながらタコベイトでアピールしながらここに餌をつけるっていう、意味がわからない。鮭なベイビーを釣る感じ。鮭なベイビー釣ってやるぜ。うわすげえな、実際これ海辺に来てみるとすごいな、予想以上に。これ釣れる、これでただの荒れ狂った海ですよ。今日は風が強いんで、とりあえずはもうダメ元でやってみましょう。とりあえずダメ元、はい。あ、登ってる登ってる。いいのですね。上の針に1個かけると、え、そんなもんなんすか。あ、これでいいんですか。いいです。ほう、釣るぞ父ちゃんは。大輝、イクラ丼待ってろよ、イクラ丼。こういうこと？もうこういうことっすか？合ってますかこれ？すごい釣り。もっと飛ばしてもいい。じゃあ、こういう感じ？こういう感じで。こんな感じ、ゆっくり巻きでリトリーブしてくる。こんなスケールのでかいおかっぱりなかなかない。ルアーフィッシングは反応がなければルアーの色を変える、これでしょう。できることをやっていく。もう宝石みたいなルアーよこれ。オレンジタコベイをつけてこれに変える。これからこれに、お、来た来た、あーバレた、来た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 、ドーン来た。上でクマが出た。え？ここで？はい。はい。この上ね。あ、そうなんですか？めちゃめちゃ怖いじゃないですか。こんだけ波があるので、はい。おそらく漁港に、はい。入ってるんじゃないかと。はい、ああ、サケたちも避難してるんじゃないかと。ここかどこかに移動してみましょうか。そうですね。漁港行きましょう。はい。だいぶ移動してきましたね。おじさんたちが。集ってる。一応インタビューしてみたんですが誰も釣れてない。これはねカツを入れてやらないといけないわ。鮭にニンニクカツオでタコベイ、そこに、ピンフリーショットが2個くっついてますね。はい、ダブル漬けです。お、めちゃくちゃ当たるわ。おお、沈んだで。おお、沈む。ダメやね。ダメ。ダメ。来た瞬間にこんなに気温が下がり爆風になり、相当やばいで。やばいで。わあ、なんかちょっとここはまた緑やね。水が。そしてかなりの夕間詰め感が漂っている。まあいい傾向だと思ってやりましょう。ちょっと風もマシやしね。まあ今日は釣れてないよ、釣れてないけど考えてみ、北海道で鮭狙ってんねんで、シャレオツやろ。
最北端やで。そこで鮭狙うんやで。かっこええやん。おはようございます。鮭市は朝が早いんです。朝っていうかは全然夜やけどね。でももうすでにだいぶ人がいる。負けてられないよ。おはようございます。おはようございます。私はここに陣取ることにしました。すごいな、どんどん人増えてるもん。わかめわかめ緑のわかめ。ダメやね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 、釣れないね。釣れないね。チョベリグスプーン来い来い。おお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 。ちょっと今早とちり早合わせ。になりました。いますね。なんかおったもんな横に。タコベー&赤いエビ。あれか、もうちょい。来てる。おお、来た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 やん。お前は待ち続けてた。え、これメスっすか。メスっぽいですね。メスっぽいよねこれ。やったー。オッケー、来たー。やったー。ほら、あ、これカラフトマスか。カラフトマスってやつやな。ついに来た。ちょっと長すぎたよ。やったこれやね。サイズ袋これですね。これシャキ袋、ついにこれの出番が来た。これいくら入ってますかね。おそらく入ってる。おそらく入ってる。やったやったぞやったぞ大輝。ほらいくら丼。